7番乗り場から普通琴平行きが発車します。ドアが閉まります。ご注意ください。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、動画の評価、コメントも書いてくれると嬉しいです。ではまた次の動画をお楽しみください。今日も動画をご視聴いただきありがとうございます。今日の動画は115系の湘南色、普通列車の琴平行きの発車のシーンの動画です。今回は、山陽線の1番2番乗り場ですね、こちらで、撮影してたんですけれども、そしたら瀬戸八線の7番乗り場に、湘南色が止まってるのを見つけたので、急いで行ったという感じですね。まだマリンライナーが発車してなかったんで、多分まあ撮影できるだろうと思って、マリンライナーの後に発車することは知ってたんで、1番2番乗り場から7番乗り場の方に急いで行ったという感じで、で、階段降りて行ったらちょうどマリンライナーがね、発車するところだったんで、慌ててカメラね、録画をスタートして、そこから撮影したという感じです。ね、そうですね。まあ、115系の湘南色のかぼちゃ電車ですね。こちらは2編成岡山にはある、走ってるので、そこまで極端に、見られないっていうことはないんですけれども、ただね、琴平行きはなかなかないんで、それでね、撮影できたのは良かったかなと思いますね。はい。ただ入線とかね撮れなかったんで、もう本当に発車だけになっちゃったんで、短い動画になっちゃいましたけれども、で、あとまあ中で最近ね湘南色よく見かけます。うん、なんか瀬戸八線に最近、瀬戸八線とか宇野線とかに115系の湘南色がなんか集中的に入ってるんじゃないかなっていうぐらい集中的によく見かけるので、はい、実はねまだまだいろいろ撮影はしてます。で、実は以前、瀬戸八線の琴平行きの115系の湘南色ですね、かぼちゃ電車を小島駅でも撮影していたことがあるんですね。で、その動画がありますので、今回は上の方に小島駅で撮影した琴平行きの湘南色の電車の動画を貼っておきます。よかったらまた見てください。それではまた次の動画でお会いしましょう。